こんにちは。今日は霧降高原にやってきています。今日は全体的に気が微妙ですっごい寒いんです。ですが行ってきます。まずはレストハウスでトイレを済ませていきましょう。レストハウスはこのようなお土産持っています。入り口すぐにトイレがあります。数も多く綺麗です。今回どこも天気良くなく、お花を見にここにやってきました。ちょうどカタクリが見ごろなはずですが、どうでしょうかね。行けたら丸山、とりあえず小丸山を目指しましょう。スタートはこんな階段になります。今日は風も強いんですよね。そのせいもあって最近夏日だったのに、さすが霧船はひんやりしています。下から見えていたけど、ずっとこの階段です。このように標識が出ていて、自分がどのあたりかよくわかります。足元にもこのように今何段目かわかります。お花が咲いています。ここ霧降高原は夏になると日光来すぎで満開のお花畑になるんです。今はちょうどカタクリ、もう少ししたらツツジ、特に日光来すぎの時は見頃なので、それに間に合うように編集しています。ここ全面が黄色の花で咲き見られるんですよ。私もちょうどその時期に見に行きたいのですが、よければ皆さんもぜひ。登り始めはカタクリがポツポツでしたが、だんだん増えてきましたよ。わかります？カタクリの花、地味なので少し見えにくいですよね。可愛く可憐に咲いています。ここはこんな階段でかなり整備されているので、普通に観光がてらに登ることができます。スカートでも登ってる方もいました。ヒールでも登れなくはないけど、安全面的には運動靴で、日光なので東京あたりからも来やすくお手軽なので、結構混んでいます。少しずつ景色が良くなってきましたね。カタクリ、可憐すぎて写すの難しい。こちらに行くと丸山、赤内山です。風がちょっとずつ強くなってきちゃったので、そちらはまた日光来すぎの時に。小丸山展望台まで頑張りましょう。野外活動部は山と旅を行きやすく行った気になる動画作ってます。登山や旅行好きはぜひチャンネル登録よろしくお願いします。途中半分のところで東屋があり、休憩スポットがあります。そこからはこのように一直線の階段、すごく整備はされて登りやすいけど、きついはきつい階段地獄です。やっと900、途中休憩してるけどきつい。トレランの人は走って登ってるし、年配の人はすごくゆっくりだけど休まない、すごいです。あれが丸山かな。はい、ここが大地の展望デッキです。おー、いい眺めですね。ここから展望デッキあと2箇所あります。そこまで頑張ります。はい、次の展望デッキ、お、次は奥の方まで伸びてるみたいです。このコースを天空回廊往復コースと名付けられていて、コースタイムは90分です。お、また登った分違いますね。駐車場がよく見えるようになりました。次の展望デッキからの景色も続けてきますよ。ここまで来るとゴールは目の前です。ゴール目指してあと少し登っていきます。そこがゴールの展望台。はあ、何気にきつかった。ゴールの展望台行きますよ。
じゃーん、上からの景色です。いかがですか。もっと風が強い。日光からの景色、日光連山をお楽しみください。高原山方面、太平洋見えるんだ。スカイツリーも見えるようです。丸山には登りませんが、少し登ってぐるっと回りましょうかね。ここからは整備はされてますが、少し山道っぽくなっています。今回天空回廊往復コースにしましたが、ここ展望台まで行かない高原花観察コースもあります。そちらだと階段の横に砂利の階段を迂回する道を通っていきます。ここで回って下山していきますかね。ちょっと登ると景色変わるかな。見てみましょうかね。やはり登るとどんどん良くなっていきますね。下りながら見ていきましょう。お山も綺麗です。今日の天気予報の場合にはよく見えた感じですね。よかった。では下っていきます。普通の階段なので安心して景色を見ながら下ることができます。その点はすごくいいですね。はい、だいぶ下ってきました。最後に今回の目的、カタクリを存分に楽しんで帰りましょう。途中回転段のお遊びスポットがあります。ちょこっとそれで遊んで。はい、カタクリです。今しばらくカタクリの可憐な姿を楽しんでってください。次はツツジですね。下の方はタンポポも満開で綺麗だったんですよ。はい、降りてきました。今日はこの辺で終わりにします。バイバイ。先ほどの登頂記念いただきました。はい、大笹牧場やってきました。本物の牛が見当たらないので、とりあえずこちらで。駐車場は結構混んでいます。自販機も牛柄になっていますね。こちらでは乳製品、お土産や軽食からしっかり食事も取ることができます。入る前に鐘があるので鳴らさないと。では中に入ってきます。本物の牛は見当たらないけど、お人形はたくさん。後で探しに行きますかね。ソーセージにベーコン、美味しそうだな。何か買っていきましょう。お肉とか持っています。チーズやヨーグルト、牛乳も、もちろん日光お土産もたくさん売っています。
ヨーグルトとソフトです。いただきます。うん、牛乳の味がする。美味しいです。乳製品楽しんだら肉ですよね。どれ食べようかな。いろいろありますね。牛ロース串にしました。これがめちゃくちゃ美味しかった。他にも軽食食べれるお店あります。さっきの牛串めちゃくちゃ絶品です。焼きたてでかじるとじゅわーって肉汁が口の中に広がります。本物の牛さんは少し離れたところにいました。天気が悪いから基本小屋なのかな。では日光の景色を見ながら今日を終わりにします。バイバーイ。次回は火曜20時丹論遺跡です。さすが世界遺産、素晴らしい品がいっぱいありました。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。ここです、ここです。ここをポチッとお願いします。できましたか。ここです、ここです。来ていただけた方ありがとうございます。またお会いできるのを楽しみにしています。